甘みや酸味が凝縮されてコクもぐんと増すんだって。へえ。そしてミニトマトに含まれる有名な栄養素リコピンは加熱調理をすることで吸収率が高くなる。すごい、いいことだらけ。高松市は日照量が多いから品質のいいミニトマトが産出できるんだって。そうなんだ。このミニトマトももっと日当たりのいいところで育てたらもっと美味しくなるのかな。プロの農家さんが育てているところを見に行ってみよう。うん、高松市西山崎町でミニトマトを作っています、藤田剛です。太陽がたくさん当たって暖かくしてあげると美味しく育つよ。大変そう。残さず食べます。皆さんに美味しく食べてもらえるよう一生懸命作っています。真っ赤で栄養満点のミニトマト、たくさん食べてくださいね。抗酸化作用や美肌効果が期待できるんだって。